はい、どうもこんにちは、アルカドあけみです。ちょっと前回は思った以上に時間がやばかったので、今回は中途半端なところからのスタートです。しかもサブゲーム中。なんかまだいまいちルールが分かってない感が。おお、意外とっていうか、見た目より明らかに当たり判定が広いな。お、次はボス戦っぽいですね、マークが。おー、この BGM は、64かな？すごいなぁ。いいですね。前の BGM のアレンジとは、粋なことをしてくれる。もっとも、カービィシリーズにおいては今に始まったことではないというか、大昔からやっていることだから。衝撃か。この敵何なんですかね。おお、ダメージを受けてしまった。撃破。こいつもプロモーションムービーにいましたね。プラチナあるんだろうな。絶対あるよな、これ。この4つ、メダルっぽい項目が4つあるよ。ノーダメージ、スピードクリア、コインコンプリート、フルコンボ。これはもう間違いなくデレデンですよね。お、ピンボケが。レベル2がオープン。また今度でいいかな。今回はちょっとボスに挑んでみましょうか。といってもボス戦は早く終わるっていうのが定石ですからね。中途半端に早く終わると厄介だからな。その時はまたサブゲームの続きでもしましょうかね。カービィハンターズでもしましょう、その時は。じゃあ、ボスに挑みに行きていうかボス倒したらこの動画は終わりでいいか、とりあえず。このパートはね。そうだ、エクストラステージがないんだった。時間が余ったらこっちをすればいいや。じゃあ、ボスに挑みます。はーい。かっこいいですね。何から何までかっこいいですね、今回のカービィは。ここ通るのか。下にコピーがあります。ドクターはやはりこれなんですね。この、薬のアイコンなんですね。もちろんボスに対してはすっぴんで挑みますがね。では行きましょう。偉そうな扉ですね。やってまいりました。ウィスピーボール。この星に住むウィスピーウッズと呼ばれる植物が改造された姿。ドリルの足により自由に走り回ることができるほか、巨大なネジを稼働させるとてつもないパワーも手に入れた。なんだか哀れですね。ウィスピーボール。前回はウィスピーフラワーズという別人でしたが、今回はまさかの本人ですよ。ウィスピーウッズさんを改造するとは。これはまさしく環境破壊は気持ちいいぞに他ならない。避けられた。いろんな動きができますね。なんかカービィ3を思い出しますね。攻撃力はないな。まったく。これは真ん中固定か。
やっぱ強いな。結構動きが素早くて。最近の USP は強いからな。主に岩飛ばしが得意なんですね。おお、また避けられた。避けづらいな。初めてやったゲームがこれだったら避けられないぞ。この後で岩が飛んでくる。そして、避けて撃つ。ようやく体力半分です。おお、落ちていった。おお、これはもしや。おお、なんかどことなく64のウィスピーウッド戦を思い出す。おお、そして走って追いかけてくるのはカービィ3と。なるほど。3プラス64。素晴らしいじゃないか。そういえば今回はストーンのバリエーションにチュチュがいたりとか、3とか64のことも、いろいろと考えているような印象を受けます。お、64モード。ウィスピーボーグ、64モード。おー、何から何までかっこいい。ウィスピーなのにかっこいいだと。そして強いだと。激しく動きますね。やはり、なんというか、いかにガチで侵略してきてるかがよくわかりますね。くそ、ボス戦中にピンボケはマジで勘弁だ。ちょっと待ってくださいね。よし。よしじゃない。よし。いやー、また別の意味でハラハラしますね。ちょっとピンボケしてる？でも文字見えるから大丈夫じゃない。文字見えてない。まったくそんな激しく動くとピンボケしますよ。ウィスピーボーグさん、あなたが困るんですよ。まあ私も困りますけどね。なるほど。自分が困ってでも主人公を困らせるという。全く改造されたものの宿命というか、改造されたものの鏡ですね。まったくウィスピーウッドさん、あなたはどうなってもみんなのお手本ですよ。あ、今は当たり判定ないのか。しかしまあ、やっぱりこのピンボケ率といい、機械音痴のというタイトルに非常にふさわしいですね。かっこ苦笑い。これはエクストラステージに挑むのは無理そうです。やはり一面のボスらしく攻撃力は低いようですね。ウィスピーよりも何よりもピンボケに苦戦しています。なんかピンボケ直す方法あったら教えてください。終わりです。ウィスピー大丈夫なんでしょうか。うわ、油の涙を流す。痛々しい。そう、これは機械として改造されているからね。倒したところで元には戻らないんですよ。ダークマター族に操られる方がどれだけ良かったか。お、ちょっと。出現。ムービーだ。あ、ムービーではない。ちょっと待ってね。おう。よし、戻った。敵の拠点を破壊して新たなエリアへ進めるようになった。ラスタードロード。やはりプラネットなんでしょうか。
お、よく見たら、ご親切に英文が。P、R。やはりプラネットとなりそうですね。てかなんか2文字目が R 率が高いような気がするのは、まあ大体クラウンドのせいですけどね。さてと。割といい時間になりましたし、じゃあ次はエクストラステージに挑んでみるとしましょうかね。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。それでは。